あ、マイクチェック中です。聞こえてんのかなこれ。お久しぶりです。チャコールグレイです。2024年のクリスマス以来ですね。2024年のクリスマスにグレイ配信、第1回グレイ配信をやったと思うんですよ。多分。いや、やってるはず。やってるね。うん。クリスマスの時に初配信をやったんですよ。で、それを今から自分で見て振り返りして過去の自分にあの時焦ってた自分に言いたいことをぶちまけてやろうかと思います。ちょっと今冷静になってるはずなんでね。冷静になってるはずなんで、冷静じゃない時の自分がどんなんかわかんないんですけど、過去の自分に物申す、過去の自分の配信を見ながら突っ込みながら確認していこうかなと思います。映ったかな、映ったかな、映ったかな、映ってるかな。うん。もういいや、映ってなかったら知らない。よし。OK。あ、聞こえますか？聞こえますよ。今から流すのは、僕が前やった初配信を、無駄なところを全部喋ってなかった時間とかをカットして、テロップ入れて、編集して見やすくしたものです。じゃあ流します。聞こえます？よかったです。ちょっと風邪ひいちゃって、喉がすごいガラガラなんで、聞き取りにくかった。すいません。はい、この時めちゃくちゃ風邪ひいてました。僕、配信終わった後熱測ったら普通に39度とか言ってて、びっくりしました。はい。やばかったです。咳が。喉もガラガラで。あとなんかこれちょっと声高いな。僕こんな声してたっけ？え僕の地声がハイエアとしたら、これ、ハイ C ぐらい高いんやけど、全然僕の声じゃない。すげえ。高っ。え、誰かサポートになってくれてるわ、嬉しい。ほんと、やばい、漢字が読めない。ごめんなさい。漢字が読めないけど、なんか赤い鳥の方、赤い鳥の方、ありがとうございます。この時2人サポーターになっててくれてて、で、また次の日とかに見たら増えてました。なんか4人になってた。ございます。ありがとうございます。はじめまして。やばい、緊張しすぎて何喋ったらいいのか忘れた。やばい、忘れちゃった。どうしよう。この時、普通に自己紹介しようとして、まあ緊張しすぎて忘れてしまって焦ってます。マジで焦ってる。どうしようどうしよう。忘れちゃった。何喋ったらいい？何喋ろうと思ったんだっけ？えー、何喋ろう。忘れちゃった。やばい、緊張しすぎて、頭が回んない。頭が回んないよ。そう、この時に自己紹介って自己紹介。自己紹介やんなきゃ。ありがとうございます。自己紹介は基本中の基本。危ない。基本中の基本やけどね。まず、僕の名前はチャコール・グレイって言います。チャコールが名字で、グレイが名前なので、グレイくんちゃんさんとか、レイって呼んでくれたらすごい嬉しいなって思います。はい。まずチャコールが名字で、グレイが名前なんで、グレイ、
まあ、性別的にもくんかな。グレイくんって呼んでくれたら嬉しいです。はい。まあ、ちゃんでも、まあ、いいと思うけど、うん。やっぱくんかな。グレイくん。グレイくんがいいな。住んでるとこが大阪なんで、あ、待って、間違えた。おお。うん。あと、普通にグレイって呼んでほしい理由が、なんかチャコールグレイがまあフルネームやとはいえ、いちいちフルネームで言われるとすげえ腹が立つタイプの人間なんで、はい。腹が立つタイプの人間なんですよ。多分、ジュゲムもいちいちフルネームで読んだりせえへんくて、普通にジュゲムはジュゲム、なんやったっけ。ジュゲム5号のすり切れなんとかみたいなじゃなくて、普通にジュゲムって一発でスパンって呼ぶと思うんですよ。だから僕もチャコラぐらいではなくグレイって呼んでください。って思います。住んでるとこが大阪なんで、バリバリ関西弁です。はい、関西よろ弁です。しくお願いします。お願いし喋るのはます。苦手なんで、つっかえたりとかするかもしんないですけど、まあ、そこはあったかい目で見て、あったかい耳で聞いてくれれば嬉しいなと思います。はい。はい。好きな食べ物はたこ焼きです。たこ焼きとか餃子とか大阪すっごい有名なんですよ。たこ焼き特に、なんやろうな、あったかくてほっかほかなんが一番好き。一番好き言うてますけど、じゃあ2番目、3番目好きなのは何って言いますと、たこ焼きは好きなんですけど、あったかいたこ焼きが一番好きで、2番目は普通に冷めた冷たいたこ焼き。3番目は、あったかいけど、出来たて3分後ぐらいかな。出来たて3分ぐらいのたこ焼きが好きです。あとゲームとかも好きです。最近はマインクラフトにすっごいハマってて、なんかもう起きたらすぐマイクラ、寝る前にもマイクラ、ご飯食べるときもマイクラしながらみたいな、そんぐらいマイクラがすっごい好きなんで、誰かマイクラが好きだよっていう人はコメントくれたら嬉しいなって思います。はい。仲間。仲間。お、なんだこれ。お茶お茶これはどういう意味なのでしょう。ほっと一息。ということはありません。おーん。ちょっと待ってて。この時僕は何してるかというと、キッチンに行って、青汁を作ってました。はい。レンジでチンってやってました。青汁。粉末青汁やったんですよ。ただいま。ほっと一息。このお茶のスタンプは何なのでしょうか。よくわかんないけど、ありがとうございます。このお茶はお茶を飲めっていうことでしょうか。や、お茶じゃなくても、お水とかジュースとかでもいいんじゃないでしょうか。お茶ツイキャスのお茶スタンプあるじゃないですか。あれ、なんでお茶なんだろうって言ってます。なんでなんやろうね。誰か理由わかる人がいたら教えてくれたら助かります。お茶飲もうかな、僕も。なんでそうなんねん。なんでそうなんねん。しかも飲んでんのお茶やな、あれ。青汁やしな。うん。青汁。ごちそうさまでした。
なみに今質問なんですけど、僕が飲んだお茶、何かなって。僕の飲んだお茶何やと思います？何やと思います？緑茶。緑茶じゃない、緑茶の仲間みたいな。ちょっと惜しい。まあ、青汁ってお茶なん何やとですかね。思います？何やと思います？何やと思います？正解は、青汁。青汁です。誰がわかんねん。なんか青汁を飲んだらら。歯が真っ緑になってしまった。何言うとるんや。歯が緑になっちゃったよ。何を言うとります？あとなんかクラッカーもある。ありがとうございます。さっき見てなかった。焦ってた時に届いて見ました。てなかった。画面にポンだって。楽しい。楽しい。緊張してんねんけど、楽しい。なんやこれ。なんやこれ。何の話をしてたんや。何の話？唾液が美味しいって話と、何の話をしとったのか。僕焦りすぎて喋ったそう忘れていくっていうことがありました。そして今も僕は何を喋ったかあとゲー思い出してる。ムが好きだって話はい。もしてた気がする。なんかマイクラが好きだって話したっけ？忘れてますね。だっけ？うんうん。忘れております。やばい。僕はすごいゲームが好きで、まあ、配信になれたらゲーム配信とかもしようかなと思ってるんで、見はい。に来てくれたら嬉しいな思います。はい。いつか見に来てください。やるんで、ゲーム配信。あと配信はもうちょっと練習するんで配信練習するんで、また、これ来てくれた人、僕の声ええなとか、なんかこいつ面白そうやなとか、変人やなとか思ったら、また配信来てくださいね。待ってますんで。よし、じゃあ今日はちょっと軽いテストのつもりやったんで、配信今日はもう、しちゃおうかな。30分で終わるって言うけど、あと20分あんねん。はい。30分で終わるんって言ってました。僕30分喋んのでそんな終わらせるつもりってう言っまくないてたけど。し、苦手やから、陰キャには辛いわ。あと20分喋り続けんの。また今度練習して、ちゃんと人前でも、パソコンの前でも、緊張しないように頑張るんで、また配信するんで、その時来てください。じゃあ今日はテストのなんで、いますか？また、はい。また近いうちにまた配信するんで、よろしくお願いします。はい。終わりました。過去の自分の配信が。いや、やばかったね。うん。いろんな意味でやばかったわ。僕、こんな声してたんやとか、あんな喋り方してたんやなとか。配信、最後の方、配信来てください。また来てください。来てくださいって言うとりましたけど、よっぽど来てほしかったんだろうな。はい。まあ、忘れてたとはいえ、やばい内容じゃなくてよかった。うん。やばい内容だったらどうしようかなって思ってたけど、意外に、意外にちゃんとできててよかった。はい。ああ、おもろい。てか、僕、声高すぎやろ。まあ、昔の、この、初配信の時の自分に100点満点で点数つけるんやったとしたら、87ぐらいかな。ギリギリね。めっちゃ辛口やけどね。何言うとるんやこいつって思ったけど。うん、よかった。まあ、この時の僕は多分全力やったんやろ、俺。よし、じゃあ過去の自分に言いたいことも言ったし、
いや、今からやな、過去の自分に言うのは。よし、昔の自分、君はよく頑張った。君はよく頑張ったよ。まあ、リスナーさんの助けがあったし、まあ、スタンプとかもいろいろ支えがあって、ちゃんとやれたから、うん、よかった。でもまあ、同じことを繰り返しすぎやね。これからは、それは未来の僕が気をつけるわ。はい、いい勉強になりました。いい勉強になりました。もう過去の自分に言いたいことぶちまけたんで、配信終わります。切ります。僕の声ええなとか、なんやこいつ面白そうなやつやなとか、返事やなとか思ったら、フォローと、あと YouTube やってるんで、チャンネル登録、あとなんかマシュマロも今度配信で使おうかなと思ってるんで、なんか質問あったら、クソマロでも、やばいやつでも、何でもいいんで、ぶん投げてください。じゃあ終わります。